ただいまより世界初猫のための CM を上映いたします。シーバデュオ新発売。これも世界初。お店でお待ちしています。ただいまより世界初猫のための CM を上映いたします。シーバデュオ新発売。これも世界初。お店でお待ちしています。